旦ホテルに戻ってきました。無事休憩します。ピクニックもどきをしてるんですけど、なんか国民ピクニックの日がなんかなのか、毎週日曜がこんな感じなのか、何なんでしょうか。うすうす気づいてたんですけど、今ってルナニューイヤーなんですかね。結構至る所になんか新年みたいな文字があって、で今ショッピングモールもなんかそのルナニューイヤーセールみたいなのやっててもしかして今まさにその時期なのかな。
show. You may feel a little of the water spray. Silence! Silence! Now, let's start from the beginning of the song. Dreams can come true.